衝撃今永翔太、WBC に合わせてフォームを変えていた。WBC から帰国後、初の実戦登板、5イニングを投げ67球、被安打3、自責点0、序盤は強いストレートで押し込むと、3回に味方エラーやアンラッキーなヒットで失点するが、その後は打たせて取るピッチングに切り替えた。珍しく89キロの超スローカーブをフォールなど、試行錯誤しながらのマウンドだった。今年に入ってからは WBC 球のみを使い、ピッチングをしてきた。感覚を研ぎ澄まし、時間をかけ適応したことで、WBC では好投に至ったが、いざ自分のチームに戻り、いつも使っていたはずのボールを投げてみると違和感が出てしまった。WBC でフォーム変えたのが響いているみたいやね。WBC 開幕戦の大谷もそうだけど、一流の投手ってブルペンでダメでもしっかり修正してくるんだな。正直国際大会のためにフォームいじって調整遅れるくらいなら出るのも考えものやな。 WBC で収穫がたくさんあったようで何よりやね。ホエーマーちゃんと調整してきてほしいわ。まだ2週間くらいは待てるぞ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。